次はエントロピー項でございますよ。ガンガンいきますぜ。エネルギー項と同じように、エントロピー項も今までと同じ計算の仕方でできそうだぞというわけですね。実際、どんな様子かっていうことで、エントロピーの定義を書いておきましょう。今回の問題での定義ですね。プロダクト A イコール 0N。レプリカ N プラス1系なんですね。で、積分を X についてしてくださいという状況です。で、しかもその X 君には付随して、今まではですね、こういう重みみたいのはなかったんですけど、確率分布 PX、 まあ本来は、現情報の方に確率分布をあてがいました。で、推定側のレプリカ数 A イコール1から N までに関しては、L1 ノルムの最小化という項目を入れていました。だから推定する側は自由なんですよ。何入れてもいいんですよ。っていうことは、L1 ノルムじゃなくてもいいってこと？そうです。L1 ノルム以外のノルムを使うとか、L1 ノルム以外の何か、変わったコスト関数、変わった関数を入れて、それの最小化をすることによって、もっといい圧縮センシングできるんじゃないか、思いますよね。できるんですよ。で、その時にそのパフォーマンスは良いのか悪いのかっていう評価をしたかったら、ここの P of X を変えるだけなんです。ここまで全部一緒ですから。だからあえて PX って書いたんです。だからこの計算手法やっぱり大事ですね。どんな問題状況においても使えるってわけです。よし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 、締めた、いいものを教えてもらったって感じですね。はい。レプリカ素数が A と B ありまして、行列の要素 QAB は、N かけますと、XA と XB の内積ですよというわけですね。はい。もうこれいつも通りですね。よくやる手ですよ。デルタ関数、鬱陶しいなというわけですので、ここでよくやる手と。よくやる手。3番。デルタ関数を指数関数で、表現してあげてくださいというわけですね。OK。A イコール0と N と、ちょっと先に Q チルダ書いた方がいいですね。よいしょ。いろんなことがありますよと。おお、そうか。Q は、レプリカ対象解にしてますので、今はこんな構造をしていますよと。ローがあって、M が並んでいて、M が並んでいて、対角項はおいくつかわからないからラージ Q にして、非対角項はスモール Q にして という状況でしたね。なので、同じように Q チルダーっていうやつも、レプリカ対象解を仮定していきましょう。こちらですね。M チルダっていうのを用意してあげて、こちらも M チルダっていうのを用意してあげて、で、こちらには Q チルダっていうのを用意してあげて、こちらにはスモール Q チルダっていうのを用意してあげます。で、じゃあこの後は、Q チルダと、スモール Q チルダと、M チルダっていうのが登場するんだなってわけです。で、レプリカ A イコール 0N。インテグラルの dx p of xa というもので、最後、積分するわけですが、エクスポーネンシャルの まず、対角項、q チルダですね。はですね、2分の q チルダっていうふうに置きます。で、そうしますと、対角項について n 個ありますので、n、Q。で、マイナス、これ一気にやると大変ですね。じゃあ、こういうふうに書いておきましょう。A イコール、NQ マイナス対角項だよんって。XA だよって。で、次に、これもまとめて書いちゃいましょうね。よいしょ。ここです。現情報とのオーバーラップ部分書きましょう。マイナス M チルダっていうふうに書くと都合が良いです。レプリカ数 A 個分ありますの、N 個分いますので、マイナス X0 と XA のオーバーラップだよって書きます。
で、ちょっとはみ出ますので、ここに書きますと、2分の9チルダは、マイナスがいいですね。マイナス。A ノット B の N スモール Q マイナス XA と XB ですね。ちょっとここ余計でしたね。はい、こんな感じで出来上がり。閉じ括弧。長くはなったけど、やること変わんないねってわけです。何が変わらないって、ここのクロスタームがうざいなっていうところが変わらないんですね。じゃあまずここのですね、指数関数の型、いつも通り星マークって特別視して、その指数関数の型の部分だけ評価してしまいましょう。イコール、2分のラージ級チルダーは対角項ですから、これをいきなりね、やろうとしちゃったんですけれども、レプリカ数 N 個分います。N99 チルダ。簡単な項を先にやっちゃいましょう。マイナス M チルダっていうのも N 個いらっしゃいますね。NMMM チルダ。で、次は、マイナス2分の9チルダはってわけですけれども、N の NM-1。99チルダですね。もう先回ってやっておきますよ。これ N が非常にちっちゃいとマイナス N です。いつも通り。で、残ったものはマイナス2分の1 Q チルダの A、レプリカ数 A の対角項。X は内積されてます。マイナス M チルダ、プラスか。M チルダで A の XX0 と XA の内積というのが出てきます。そして、プラス2分の9チルダ、A ノット B の XA、XB っていうのが内積されています。ね、うざいですね。ここの部分をなんとかしたいということで、なんとかしましょうってわけです。はい、まず一番最初はよくやる手。一番最初に教わったことが重要な役割を果たしてるわけですね。しかもそれは、中学生だね。これね。中学生、高校生の数学でできるというわけですね。はい。よくやる手を利用することによって、2分の9チルダーの XA に関する和を取った後に、2乗の和を引き算しなさいという状況です。で、やっぱりこいつが出てきたわけですね。いい感じの和が出てくるんだけど、いやらしいのはこの2乗ですというわけですから、ハバストですよ。ハバストやってあげて、Z っていう余計なものは出てくるんだけれども、X の A の和っていうものはちゃんと出てきますので、これは作りやすい、使いやすいというわけですね。で、そうすると、これはいい感じだぞっていうことに気づきます。2分の N、N99 チルダとか、マイナス N の MM チルダとかはいつも出てきます。2分の N、プラスか。2分の N、M99 チルダ。ここまで一緒ね。で、その後は、マイナス2分の9チルダラージの方ね。で、スモール Q チルダも実はいるということを忘れないでね、ここにね。プラス Q チルダ。レプリカ数 A の2乗。2乗。指数関数の型に2乗。ガウス分布じゃねえか。で、プラス1次の項はまとめてあげると、M チルダと X0 と、ルート Q チルダと Z 君っていうのがいらっしゃいます。XA。閉じ括弧。で、おー、これ、いい感じってわけですよ。ガウス分布じゃねえのかってわけですよ。だからもしもこれで、そのまま進めていいという必然性というかお約束ができるのであれば、ガウス分布の積分をするということになります。なんですが、今回はこれです。ガウス分布×P of X という分布が登場いたしますので、そんな簡単に積分はしちゃダメよという結果になるんですね。なんだよ、じゃあここがっていうか、ここまでしかできないのって思いますよね。
今までの結果、とりあえずまとめておきましょう。ここがその圧縮センシングの問題を、まあ、レプリカ法で解析すると、とりあえず一筋縄じゃいかないような雰囲気を持っているところです。この Q チルダ、スモール Q チルダ、M チルダに関しては暗転法を使って評価するんだなっていうのがいつも通りなんですが、まだ残ってるのが X0 についての現状法ですね。正解ですね。で、さらに、レプリカ数 A イコール1の N の DXA の P of XA。まあ、わざわざね、書きましたからね、意味を持たせてます。で、この X にかかる積分ってのは、マイナス2分の1のレプリカ数 A について和を取ってますが、QQチルダ XA2 乗、プラス1次関数ですよね。M チルダーの X0 のプラスルート Q チルダーの Z、XA。だからレプリカ数 A に関して同じような式がやっぱり並んでるんですよ。それで、あ、ハバストをしましたので、一応ここですね、インテグラル dz っていうのもありますね。これハバスト名残ですね。まだ計算途中だからね、z まだ積分してません。うん、で、あとはただの定数です。エクスポーネンシャルの2分の nm99 チルダーマイナス nmm チルダーも正直言ってね、これ覚えてるんですよ。2分の n99 チルダーですね。で、ここで気づくのが、ここよ。ここよ。同じ計算するんですよ。n 個。じゃあ n 乗しとく。だから、ここの p of x と、ガウス分布による積分ができれば勝ち。だけどさ、僕らガウス積分できるけど、ガウス積分以外はできないんだよねっていう状況設定です。もちろんできる方いらっしゃると思うんで、そういうことができる人はそれでいいんですけど、僕らが教わったのね、ガウス積分しかないんですよね。で、ガウス積分は確かに出てるんですよ、ここに。ガウス。だけど、それ以外ってのは、しかもなんか L1 ノルムっていうのはかっこいいのがあってきて、絶対値っすよ。指数関数の型に絶対値。場合分けとかしてなんか大変そうですよね。場合分けをしてラプラス分布にして、場合分けしてちゃんと積分すればできるんですけれども、なんか嫌ですよね。今までの流れと比較するとちょっと異常というか違う流れになってますので、積分できんのかな。もしもできれば、この P of X は、まあ、何だっていいんでしょ。だったら何だってもいいんだったらいろんな問題に適用できるんだから、これはありとあらゆるものでも適用可能な方法じゃないとまずいですよね。だから単純な積分じゃあないんでしょうね。積分やりたくないよね。今まで積分避けてきたじゃん。知ってる積分以外は。暗転法だ。暗転法を使って、ここの計算をすんなりやる。そんなことできないですかね。うん。なんでかっていうと、例えばここに、マイナスベータの絶対値って言うんですよ。マイナスベータってでかいんじゃない？低音、最小化してください。最小化問題は解いてください。だから、エネルギーが最低になるときだから、温度が一番小さいとき、めちゃくちゃ小さいときってわけだから、ベータはめちゃくちゃでかいはずなんですよ。めちゃくちゃでかいものが指数関数の型にあれば、暗転法はできるはずなんですよ。ってことは、ベータが大きいときなら、なんとかすることができるかもしれませんね。よし、その線で計算をしてみましょう。つまり、ベータが大きいところを考えたいというわけですね。で、重要な、まあ、積分をする場所、そこだけを考えます。P of X。エクスポーネンシャルのマイナス2分の1。Q チルダプラス Q チルダ X2 乗
もう後でレプリカ数のね、添え字なんて考えなくてもいいって知ってますので、後で N 字をすればいいので、とりあえずこの格好の積分に集中します。本当はベクトルだったでしょ、内積だったでしょっていうけど、各成分同士の2乗足す2乗足す2乗で分離してますので、後で N 乗してあげればなんだっていうわけですね。ふむ。で、こいつが、E のマイナスベータの、もうベクトルだったけども、1成分だけ考えましたと。これも同じです。L1 ノルムは各成分の絶対値足す絶対値足す絶対値で分離してるので、積分をそれぞれやった後に N 乗、ラージ N 乗すればいいからです。で、その時に積分ができなさそうだなというひ弱なことを言っていて、だけど、ベータ無限大で、暗点使えるんじゃないってわけですよ。 N 無限大で今まで暗点を使ってましたけど、今度は最小化問題を解く話なので、ベータが無限大、逆温度が無限大という話です。なんだけど、残念なことにねいないんだよベータいないんだよベータ。じゃあどうするよっていうと、引っこ抜きます。Q とかスモール Q とかって僕が勝手に作った積分の変数なんですよね。なのでこいつはベータに比例してラージ Q チルダって新しく取り直します。スモール Q チルダっていうのもルートが囲まれてますから、ベータを1乗するためには2乗使う必要があります。こいつを解チルダっていうふうに置きます。で、M チルダっていうのは1次関数ですから、1次でベータ出せますので、ベータ1次 M チルダ。っていう風に変数の置き換えをします。で、これちょっと天下り的ですけれども、これまでの計算結果から、Q と引く Q っていうのは必ずですね、ペアで出てきます。で、その時にベータを引っ掛けて、解という定数を置きます。これどういうことかっていうと、q- スモール q は解オーバーベータってなりまして、ベータ無限大では潰れちゃう。つまりラージ q とスモール q っていうのは等しくなっちゃうよっていう、まあ、スピングラスの低温での、まあ、ある意味物理というか性質、それを、まあ、よく知っているので、こういうふうに置くんですね、普段からね。だから天下り的です。で、気になる方は真面目にベータが有限の場合で、この L1 ノルムじゃない場合、つまりこの L1 ノルムとりあえずなくしてしまって計算してみてください。で、そうした時にベータが大きい場合、このラージ Q とスモール Q が等しくなるぞっていうことがわかります。で、なればこそ等しくなるんだったら、ベータが大きいせいで等しくなるんだったら、その誤差はベータ分の1から始まるでしょう。その一時の寄与を取り出すのが、この解の役目です。で、こういうふうにですね、変数を置き換えると、まずこんなことが分かります。2分の99チルダって覚えちゃったようなやつですね。マイナス MM チルダプラス2分の199チルダっていうところがあったんですけれども、これがですね、見事にベータでくくれる格好になります。で、2分の199チルダ、これ代入して実際に計算するんです。2分の1解解チルダマイナス MM チルダっていうふうになります。よし。で、この中の指数関数の中身についてあからさまにですね、ベータを出せるようにしたので、ここはこういうふうに書き換わりますね。なので、この積分できちゃった。お得意の安定法で。で、どうなりましたかっていうと、エクスポーネンシャルのベータがめちゃくちゃでかくて、まあ、この中身の関数の F というものを使って、で、X っていうのは暗点です。FX って何ですかって言ったら、マイナス2分の1、Q チルダ X2 乗。指数関数の肩の部分です。ルートの解チルダ Z プラス M チルダ X0 の X。
そしてマイナス絶対値。こんな状況です。めんどくさいので心長いので、この後しばらく A っていう風に置きます。それで、こいつの暗点を取り出せって言うんですから、微分して0、まあ、極値を求めなさいっていうわけですけれども、なんだかややこしそうなのはこの絶対値ですよね。微分してみましょうってわけですけど、まあ、最初は簡単ですよ。マイナス Q チルダー X と、プラス A っていう定数と、マイナスだったりプラスだったり X の符号によっては、マイナス1プラス1っていう結果が第3項についてはなるわけですね。じゃあ、この暗点 X スターって書きますが、これはどんな値になるべきかっていうと、まあ、素朴に考えて X が正側にあれば Q チルダーと A-1 ですよね。これは普通にイコール0を取るわけです。でもしくは、X が負の時には、ってわけです。Q チルダーと A プラス1。こんな結果になるわけですね。倍分けすればいいのか。だけど、矛盾してるかもしれません。A と Q チルダーあるんですけれども、X が正とこれ仮定した場合ですよね。仮定。その時に、例えばさ、A がちっちゃくって、負になっちゃったら矛盾しちゃうわけですよ。だから矛盾した場合も考えると、これちゃんと考えないとまずいなってことで、 A の大きさについて気になってくるわけですね。で、 A の大きさについて注目をすると、これは実は3つ答えが出てきます。 A が1より大きければその矛盾のない答えですし、 A がマイナス1より下であれば、これ負になりますよね。こいつです。こいつ。ちゃんと負になりますよね。で、間の0っていうのは、まさに矛盾してしまう領域でございます。マイナス1以上、1以下の領域。で、こういうふうに3つの答えが出てくるということがわかります。で、この、まあ、矛盾している場合の0っていう解はどうやって見つけてんのって話ですけれども、これはですね、ちゃんと中学生、高校生に聞きましょう。これ要するに FX って、まあ、場合分けは必要だけど、所詮二次関数ですよ。っていうことは平方完成して頂点を見なさいって話なんですよ。で、頂点を見るとですね、これなかなかよくできてるんですよね。横軸 X があって、まあ、縦軸に今の F っていう関数を調べますと。で、もしもですよと、微分して0っていうのは頂点のありかを示してますから、こうですよねと。例えば Q チルダ分の A-1 っていうのが正の側にあれば、頂点をちゃんと普通通り極小値と置くことができます。だけどもしもですね、表紙悪くてですね、こっち側に行っちゃったよ、 A-1、 つまり A が1以下の場合です。つまり頂点があったとしてもこっち側でありましてってわけですよ。そうすると、私の条件は X が正の場合ですって言ってるからダメだよね、矛盾だよねってわけです。で、そういった場合のこっち側の領域で極小値ってどこですかっていうと、ここですよね。 X が0のところですよね。なのでこの答え、 X が0っていう答えが出てきます。反対側についても同様の考察によって0というのがわかります。で、そうするとこの場合分けされた暗点ってなかなか面白い格好をしてまして、X スター。X っていうのは僕らの推定した時の、まあ、X ですよ。その X 君は A によって振る舞いを変えます。A って何ですかっていうと、ここにいらっしゃいますが、M チルダーとか Chi チルダーとかよくわかんないやつらですけど、まあ、ここはいろいろ値が変わります。Z っていうのはランダムパターンによって、ランダムネスによって揺らぐランダム磁場のようなものでしたね。で、それに対して M チルダ X0 っていうのが今回新たに登場しましたけど、そいつらによって決まるパラメータ A。それが、
1よりも大きいかマイナス1よりも小さいかによってこうなるってさ、 A の1次関数から0になって A の1次関数になる。 A によってはx スターが0になる、ね、この形を見てね、不完体だっていう人もいるかもしれませんけれども、リアクションのね仕方ですけれども、 A が ある値の領域では x が0になることがある。それ以外のところでは x の値が、まあ、本来であれば A に比例して大きくなるものなんですけれども、磁場ですから、それに比べてシュリンク、小さくしてるんですね。小さく。だから L1 ノルムを使って絶対値を小さくするように推定してますから、基本的に大きさを小さくしようとしてるんです。で、大きさを小さくしようとしてると、ある領域、あるスレッショルドに入ったやつは完全にゼロに潰すってことです。こういう作用があるぞというわけですね。なので、x スターっていうのは、この a によって、場合分けされて、スレッショルディングされているというわけです。で、この関数の振る舞いのことを、よいしょ、ソフトスレッショルド。難判定式位置と言います。ソフトスレッショルド関数っていうふうに言われていて、この x スターの振る舞いですね、を司っています。いずれにしましても、私たちは a と q チルダーの値に応じて x スターという暗点を捉えることができました。暗点法は n 無限大だけじゃなくて β 無限大でも使えるということです。これ重要なキーワードなんですよね。暗点法は当たり前なんですけどもね、言われてみると当たり前なんですけど、 N 無限大だけじゃないと、つまり統計力学を調べるためではなくて、ベータ無限大を知ることに使えるよと言ってるんですね。で、そうすると統計力学の計算方法としてよく使われる暗点法は、ベータ無限大のことを調べるためのツールにもなると言っている。で、ベータ無限大っていうのは、温度ゼロっていうことは、物理学者からするとエネルギーが最小ってことです。エネルギー最小にしなさいと。じゃあ、エネルギーを最適化問題のコスト関数に置いたら、最適化問題、最小化問題を解く場合のお話ができるためです。だから統計力学は機械学習、パーセプトロンをはじめとして機械学習に結びつけられるだけではなくて、このベータ無限大を通して最適化問題っていう分野にも進出して影響を与えることができます。解析手法として、その最適化問題を解いたときに、所望の結果が得られますか、得られませんかっていうことを性能を評価するということができるわけですね。だから、統計力学は非常に面白いツールであるということが言えます。じゃあ、この暗点法の結果を使って、今、エントロピーというものが評価できましたので、その評価結果を利用して、最終結果、導くところまで行きたいと思います。